ある日、あなたが初めて訪れた町で巨大地震に遭遇したら、あなたはどう感じ、何を考え、そしてどう行動するだろうか。もちろん冷静に振る舞うだろう。怖くて一歩も進めないかもしれないな。人と助け合って生き延びたい。自分の大切な人を何が何でも守ろうとするだろう。一人でも多くの人を助けるのに全力を尽くすつもりだ。どんな時でも自分自身を大切にしたい。人生を変える機会と捉えたい。そんなのやってみないとわからないよ。すべこべ言わずに早く始めてほしい。僕は僕はこんな顔をして、そしてこんな髪型をしていた。昨日あんなこと泣けるのよ。もうすぐ帰れた。サボってんじゃないの。その後またすぐ仕事を。僕はこのバスに乗って、就職面接を受けるためある企業へ向かっているんだ。次で降りなきゃ。地震？強い揺れだって。僕はもう一度考えることにした。もし巨大地震にあったら、しかも初めて訪れた町で巨大地震にあったとしたら、僕は
常に冷静に振る舞うに違いない。大丈夫か？名前は、名前は言えるか？とにかく早く、早くバスから離れろ！川瀬県で強い揺れを感じました。翡翠市にあるスタジオでも強い揺れを感じました。身の安全を確保することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して身を守ってください。おや、大きな地震でしたな。こんな時なのに落としてしまった弁当を見ている。私は一体何をしてるんでしょうか。ずいぶん早い昼ご飯ですね。そうですね。こんな時間にお弁当を食べてるなんておかしいですよね。こんな時になんですが、ちょっと座りませんか。実は会社でリストラが行われ、退職に応じなければならなくなりました。家族に打ち明けることができず、出勤するふりをして毎朝家を出ます。もう1ヶ月近くこの公園に通ってるんですよ。次の給料の振り込み日が近づいているっていうのに、どうすればいいんだろう。そんな彼の姿を見て僕は。
気の毒だな。もう一度頑張ってほしい。お見苦しいところを見せてしまいました。若い人には頑張ってもらいたい。私のようにならないように。ここからは地震情報に全て切り替えて放送してまいります。震度7が川瀬県翡翠市、川瀬市震度6県で強い揺れを感じました。翡翠市にあるスタジオでも強い揺れを感じ、身の安全を確保することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して身を守ってください。周りの状況に注意して、お近くの公園などの開けた場所に避難してください。それでは地震情報です。震度7は川瀬県翡翠市山根市、震度5が川瀬県東部、震度4が福崎県東部、富島県西部、その他。どうしよう、うちの生徒たちどこに行ったの。このままじゃ私学校に戻れない。この辺で青いベストの制服の女子生徒を見ませんでしたか。落ち着いてください。何があったんですか。すみません、私この近くにある翡翠学院高校の教師で日賀と言います。授業を抜け出した生徒がこの辺りにいると聞いて呼びに来たんですけど、地震に遭ってしまって。怪我していなければいいけど、もし青いベストの制服の生徒の居場所が分かったら私に教えてください。わかりました。青いベストの生徒を見つけたら教えます。本当ですか。ありがとうございます。生徒は3人来ているはずです。申し訳ありませんがお願いします。今大きな揺れを感じました。先ほど強い地震があり、今も余震が発生しました。 GZ ラジオのスタジオでも大きな揺れを感じました。非常に大きな地震が起きました。まだ情報が錯綜していますが、震度7が川瀬県南部の翡翠市山根市です。ここからは地震情報に全て切り替えて放送してまいります。午前10時4分ごろ、非常に強い地震がありました。震度7が川瀬県南部の翡翠市山根市です。
エリさん、どうします？買い物できそうにないですけど。そうね、どうしましょう。何よ、私たちに何か用？翡翠学院高校の生徒さん、先生が探していたよ。私たちの学校の？エリさん、あいつじゃない？ほら、今年入ったばっかりの女の先生。ああ、比嘉先生ね。私たちを心配してくださっているのかしらね。どうします？ずっとここにいてもしょうがないけど。そうですわね。わかりましたわ。知らせてくれてありがとうございました。今後大きな余震が発生する恐れがあります。身の安全を確保することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して身を守ってください。それでは地震の情報をお伝えしてまいります。今後大きな余震が発生する恐れがあります。身の安全を確保することを最優先にしてください。倒壊している建物には注意してください。上からの落下物に注意して身を守ってください。先ほど川瀬県に震度7の非常に強い地震がありました。先ほど川瀬県に震度7の非常に強い地震がありました。今後も大きな余震が発生する恐れがあります。身の安全を確保することを最優先にしてください。それでは地震の情報を田中ひろむアナウンサーがお伝えします。今日午前10時4分ごろ、地震による強い揺れを感じました。震度3以上の地域は次の通りです。探しに倉庫に行った時は確かに持ってたんだけど、鍵、震度7は川瀬県南部、川瀬県南部は震度7です。震度6弱が川瀬県西部、川瀬県北部、震度5が川瀬県、震度4が福崎県東部、富島県西部、震度3が山形県南部です。火を使っている方は火を消してください。火を使っている方は火を消してください。
誰？誰なの？動けないのよ。手を貸してちょうだい。わかりました。お願いします。よいしょ。助かったわ。あれ？うちのスタッフじゃないの？ごめんなさい、スタッフだと思っていたものだから。とにかくここは暗くて危ないから外に出た方が良さそうですね。ドライバーの方は十分にご注意ください。ドライバーの方は十分にご注意ください。安全に止まれるようでしたら左に寄せて停車してハザードランプをつけてください。今回の地震の規模はマグニチュード 8.0 と推定されております。震源地は川瀬県南部です。震源地は随分壊れちゃったのね。助けてくれてありがとう。怪我はない？大丈夫ですか、明美さん。優しいのね。ところでどうして私の名前知ってるの？みんなが探していたから。あ、そうだ、私ずっと閉じ込められてたんで、みんな探してるんだ。私ここでデザイナーしてる明美っていうの。よろしくね。あなたの名前教えてもらっていい？よろしくね。それじゃあ私、みんなが心配してるから行くわね。あ、そうだ、こんな時だけど、うちの服気に入ったのがあったら試着してみてね。じゃあね。県警本部からの情報が入ってまいりました。県内の高速道路の状況ですが、現在確認作業を行っております。今後通行止めの可能性がありますので、ドライバーの方、高速道路通行中の方は十分にご注意ください。現在高速道路の確認作業を行っております。今後通行止めの可能性がありますので、ドライバーの方は十分ご注意ください。憧れの先生になれたのはいいんですけど、生徒とどう接すればいいのか分からなくて。私は一生懸命生徒のためを思っているつもりなんですけど、この仕事向いていないのかな。ごめんなさい、初対面の人にこんな愚痴を聞かせてしまって。いえ、僕でよければまた相談に乗りますよ。
ありがとうございます。さっき見つけたのは二人って言いましたよね。もう一人生徒がいるはずなんです。探さないと。今回の地震の規模はマグニチュード 8.0 と推定されております。震源地が川瀬県南部です。震源地が川瀬県南部です。これは震源の深さはおよそ10キロ。震源の深さはマグニチュード 8.0 と推定されています。まったく、どうなってるんだ。また県内の道路ですが、信号機が消えているところがあります。県内の道路ですが、信号機が消えているところがあります。ドライバーの方はお気をつけください。電話が繋がらないわね。信号機が消えているところがあります。おい、そこの兄ちゃん。行けるな。人を探してる。この辺りで俺くらいの背丈の顔に怪我をしてる黒い T シャツの男を見かけなかった。それらしい男の人なら、さっきそっちへ走っていきましたよ。逃げ足の早いやつだ。他店を通過の際はご注意ください。翡翠学院高校の生徒さん、先生が探していたよ。え、先生が？山内さん！いや、学校に戻りたくない。比嘉先生、それにヒロコも無事でよかったです。ええ、あなたたちも。先生、これからどうしますか。学校は避難所に指定されてたと思いますけど。そうね、学校に戻るのがいいと思うけど、道は塞がれているし。あそこくぐっていったら通れそうに見えませんか。本当だ、あそこをくぐっていけば向こうに出られるんじゃないですかね。そうですわね。服が汚れてしまうけど仕方ないですものね。ちょっと危ないわよ。向こうに出られるかどうかもわからないし。そういうことなら、ヒロコ、最初に行って見てきてよ。ヒレミさん、それは。何言ってるの。そんな、わかりました。ダメよ、それなら私が行くわ。今まで何度も災害で倒壊物に挟まれても必ず助かってきたんだから。任せてください、僕が最初にくぐります。ありがとうございます。気をつけてくださいね。
ここもすごいわね。晴れ夫からないといけないの？